今日はね、今時刻は朝の5時を過ぎたところなんですけども、今ね、岡山の総社にいるんですけども、今日はね、この総社から北にずっと行って島根県、その島根県のさらに上の沖ノ島っていう島に行ってみようかなと思います。だいたい岡山から車で港まで3時間、そこからフェリー乗りまして、またさらに3時間ぐらいということです。というわけでフェリーの乗り場に着きました。これヒチ類って呼ぶんですかね。ヒチ類から大きいですか。すごいなここで大きなターミナル。今日はこのデイブさんとハラさんと行きます。ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。行きましょう。通路ですね。
けですけど、もうすでにあのこの甲板の上がむちゃくちゃ熱くて、なんかもう本当にあのエンジンの匂いですかね、エンジンの匂いというか、この重油の匂いがものすごいですね、これ。やれてしまいました。特上海鮮丼、ああでもオリジナル海鮮丼っていいね、なんかあの刺身の何が一番出てます。オリジナル海鮮丼です。じゃあ僕それにします。一、はい、つ。はい。で僕もそれで。海鮮丼。はい。オリジナル。あいつ。はい、ください。やべえっすね。あれじゃないですか。もう外観がもうラーメン出しそうな雰囲気ですよね。あ、でもこれ。車っていいね。で、こっからホテル。え、うわ。
港町だね。アイランドパークホテルさんってとこです。よし、見えますね、木の集合住宅みたいなの見えますかね。すごいですね、すごい綺麗な、この船着き場ですね。結構ね、海海面と近いんですよね、まあ、この地域特有なんですけど、満潮と干潮の時ね、とあんまその差がないらしいですね。なんか蜂の巣とかっても全然おかしくないな、そんな感じ。うまくできてますね、この。で、船もこの沖に出すときに出しやすいっていうかね、これ。で、まあ、これ引っ張るときもこのね、特殊な器具いうかですね、これなんか。はい。誰かが死んだとか、そうなんかね、まあ、トンネルぐらいだったらまあ初級だけど、なんかそれこそなんとかホテルね、あの小島とか、ああいうもう有刺鉄線金網越えてっていうのはやっぱり、はい、ちょっとスリルがあるんかもしれないね。そうですね、そういうのはちょっと良くないなっていう思うんだけど、ここ通ってないよね。通ってないですよね。通ってないよね。通ってないよ。見てないですよね。
停留所。おお、6便。そのめちゃめちゃ高いわけじゃない。新聞があるね。これですね。福浦トンネルですね。昔の旧道に来ました。沖ノ島の旧道で、こっち多分農機具小屋だったのかな。これこれあれじゃないですか、これ韓国のやつじゃないですか。日本でも見るんですけど、これハングルですね、文字が完全に。おますね。流れてくるんですか。一つ目のトンネルが。東のトンネル、崖崩れが岩を削っとんだ。昔は行けたんでしょうね。昔は行けたんでしょうね。道が、ね、というわけで宿に到着しました。普通に、ね、あの大きなスーパー、まあ、岡山でいうと、まあ、丸中とかね、西名みたいな感じの、スーパーありまして、まあ、魚は、まあ、ちょっと安くて、肉はやっぱ
2倍ぐらいかな、岡山のいうような感じです。やっぱ輸送費とかねかかっちゃうんで、まあでも、まあ、なんとか買うことができました。ちょっとなんか大人のホテルみたいな感じですね。大人な感じ。なんかこんな感じのあるのになって欲しくはいつも嫌だって告白する場所ですね、ここ好きな人呼び込むやつですね、夜中にすごい眺めがね、良さそうな。カップルで来たらいいんじゃないですか。ここですか。あ、ここまで靴が入る。あ、いい部屋、あ、結構綺麗ですよ。あ、すごい。めちゃくちゃ綺麗だった。あ、すごいですね。これね、これちょっとマップ見るから。ベッドが1、2、3、4、4つあって、上がね、上が多分4枚布団があるんですよ。すごい簡易的な感じですよね。あ、街灯がない。さすが。あ、いると思いますよ。マジ？で、寮のあれ洗ったじゃないですか。発泡禁止とか、あの、いや逃げれんだからねえ。遊歩道。あと海水浴場か。遊歩道のことやったんか、あの。かもしれないですね。200メートルだって。これ船着き場なんですね。これ海だ。海ですね。あ、なんか魚がいますね。カエル？カエルじゃん。カエルっすか？池っすね、ここ多分。お、リアルゴキブリっすね。うわ、早っ。リアルゴキブリいるんすね。キモっってことは知らないってことこの辺海に、あ、まだおるか、ゴキブリ。あ、なにほら、あ、船虫ですね。船虫か。遠い親戚みたいな感じですね。でも海にゴキブリって珍しくない。船虫が大きいやつだった。さっきのゴキブリだった。ゴキブリっすね、あれは。テカってたもんな。食べ物あるんでしょうね、なんか。もう船着き場っていうか、あ、あれがあの、今回のホテルいうか。ああ、いいですね。池で撮影されてる。ちょっとこれ写真撮るか。あ、エビがいますね。エビですね、これ。エビデンス？あと、ウニもいます。ほんまだ。ウニいますね。エビはこれ目が光っとんで、これほら、わあ、めっちゃおるじゃん。あたりじゃん、これバーベキューの素材です。そうですよね、これ。あ、歩きながら行きます。カニのもっと上上げれますかね。上、はい。結構ね、岩が。あ、フグいますね。フグが魚の方がいいんじゃないですか。あ、ちょっとこうやって、あ、え？ちょ、カニ行きましょう、カニ。カニ、います？見えます？なんか。あ、おるおるおる、ほら、そこそこ。ほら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 。あ、おったおったおった。ちょっとゆっくり行きますね。はい。横歩きしてます。頑張ってくれるさん。今日の食卓捕まってみんな食べましょう。もうこっち向いてるしね。警戒してますね。やばくね、カニがおるって。戦おうとしますね。後ろからよ、ゲルさん。これ食べれるやつ。
やん。いや、素手は多分大丈夫やと思う。見たかった。濁った？あ、見えないですね。ちょっと移動しましたかもしれない。あ、マジですか。鏡越しに撮っときます。あんま赤すぎたらちょっと開きそうです。離れて、あの、足。これ入れんやつ。あ、治りました。あ、OK です。大丈夫ですか？捨てときます、それ。これですか？あ、どっちも大丈夫ですもん。どれでいいですか？あ、そうだ。めっちゃ大変ですね。あ、改めてお疲れ様です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様です。めっちゃうめえ。これあれネギっすかこれ。ネギ？ネギなんですかこれ。あ、醤油ですかこれ。誰ですか。あ、この焼酎。そばえ、そばそばそばうどんかける感じ時間ないかあっという間に来たというかすごい遠いっていうイメージあるけど、はい、なんか意外とフェリーも3時間だったけどあっという間に行ってましたね、1時間半くらい半分くらいの再開でした。うん、結局ネット中毒が Wi-Fi 使い方パニクルってめっちゃ30分ぐらい戻ったから、もうフロント3回ぐらいですよ。俺もフロント行って無理やって言うとんのに、あのちょっと Wi-Fi で聞かんけど、今日はちょっとカメラ回したんですけど、だけ強制的にデジタルデトックスで、そうですね、Wi-Fi がなんか1から7ぐらいまであって、うん、聞かんのんですよね。で、もうロビーに行ったら、いつも聞くんですよ、今日調子悪いですねって言って、ああそうなんですかって、はい、まあ、そんな感じで、一応終わりです。はい、お疲れ様です。楽しかったです。はい、じゃあまた2日間お願いします。はい、はい、お願いします。飲みましょう。はい。少々飲みましょう、少々。今、無料で置いてました。すごいな、ブリコ。おやすみなさい。明日の目標。明日の目標。明日の12時で。今何やってんですか？今はあのインスタグラムのデータ入力をしてます。いやですね、なんかやってるか裏側が。そうあれはもうそういう歴史的な観光スポットとしてやった。で元々ああいうまああの船屋の小屋が必要だったので、しかしはあの木の船なので、あの船にもそういうものが欲しかった。ああなるほど。ロシア兵の墓があったりした。この辺にあるんですか？日露戦争の時の、まあ、あのロシア亡くなったロシア兵の大きな島民が、まあ、敵ではあるけどかわいそうだったので何か所かでそういうお墓があって何で死ぬんですか？今は残ってちなみになんですけど、まあ、最後こうとっていうかその最後という地名あるじゃないですか、ね、うん、それはやっぱりなんかあの有名な西郷隆盛という意味があるんですけど、ないですよね。あまり西郷隆盛とは関係ないと思いますけど、あの大きい出身で西郷隆盛と関係する人はいる。あ、そうですか。あの明治時代、当時の明治天皇とか皇帝天皇を教えてるんですよ。その門、その門下生に西郷隆盛の弟がいる。まあ、その時に西郷隆盛にあの命を救われた。なるほど。そういう関係でもしかしたら、いや、地名とは関係ないですそういうストーリーがあるってことですよね。2日目、残念ながら雨です。雨でもできることあればいいんですけど。なんで
あ、そうそう。あ、僕もサザエ丼でお願いします。美味しかったです。あんまし、ね、食べる機会っていうかなかなかないんですけども、本当に違和感なくいただきました。別にそんなにね、むちゃくちゃ磯の、特有な、ね、香りも全然なく、非常に食べやすい漁師の店。これから廃道に行きます。最初目線入らなかったですね。うわ、これはすごいですね。中山泰道。すごいですね、これもう、ね、開いてますね。
僕が今までトンネルいろいろ見てきた中ではかなり古いやつですね。このコンクリートの部分もうすごいですね。これ江戸時代かなんかのトンネルですか。あ、江戸時代には多分なんとなくあったんじゃないですかね。そこからまた補強してっていう感じ。夜怖いですね。夜はちょっとやばいと思います。でも多分1970年代ぐらいまでは多分通っとったかもしれないですね、この感じは。あ、さっきのだけあの山道の旧林道じゃないですか。そうですね、ここ。あ、これか。これっすね。ありました。うわっやば。めっちゃやべえっす、これ。これめっちゃやべえっす。古っ。これはものすごいな、この大木が。ただもともとはここにこのままずっとまっすぐだったんだろうね、このでも多分これが避難的な感じの道ですよね。途中やめようと思ったんですけども、もう本当に簡易的な感じですね。これ戦時中とか、まあそういう昭和とか明治期かな。なんか痕跡とかね、残ってれば、痕跡っていうかその年号とかね、あればいいんですけど、そういう感じでもなく、なんかあったんかな、この人工的な、なんかこのね、なんか札みたいなのを置いとったんかもしれないですね。すごいですね。改装中って書いてますよ。改装中。
カレンダーご自由にお取りくださいって言います、うん、そんなダイソーが沖ノ島に。あー、沖ノ島運動公園。あ、なんかありますね。あ、ありますあります。あ、なんかおお。ロシア軍のね墓があります。まあ、日露戦争の時にやはりそのロシアの関係の兵隊がやはりここに流れ着いたという話があって、当時敵国だったんですけども、ここの 村の人は、ちゃんと埋めたということです。1905年ですね。ちょっとだけコンクリートにも中入ってます。行きます。ないですよね。よく油っこいなと自分のさっぱりした感じ。ねえ、いや、そうですよね。さっぱり系ですね。なんか豚肉の焦げ加減というかね、ちょうど。あ、キャベツが入ったんですね。なるほど。これつまみで。いただきます。ソースがらめ。うん、うん。チリソースみたいな、天津飯の甘辛ソースみたいな感じで。サザエが入ってますね。あ、ほんまだ。一匹丸々入ってます。あ、そうなんですか。うん。
あ、うまっ。どんな感じですか。ちょっとサザエの味はあれですけど、味付けがめっちゃ美味しい。地元の人が来るような、集まるような居酒屋みたいな感じです。確かに。これやばいです、本当に。逆に魚とかね、肉とかがある中で中華で勝負っていうのがいいですね。いやもう、そのためにこの島来ても全然いいぐらい。そうっす。沖ノ島2日目、朝9時ぐらいから雨が降り出して、もうほぼ止むこともなく、まあ、一瞬止んだんですけど、まあ、こんな状態ですね。残念な雨ですけど、まあ、雨なりの遊び方もできたかなと思います。よどうぞ。
ってみます？いいっすね。おらんかな。まだなんかこう晴れた時の景色全然違いますね。水綺麗ですよね、海の。綺麗ですね。めちゃくちゃ綺麗ですね。うわ、癒しだわ。あと空気がすごい透き通ってますね。これ火山の石ですね、これ。そのトンネルはダメなんですけど、その横しから行けるっていう情報を。トンネルはやっぱ落石の危険性があるので。
んな感じですね。看板のところらへんにあの多分蜂がいました。あの位置的に近くに蜂の巣あるかもしれないですね。なんか匂いが、白島海岸っていう場所です。で、展望台がね、目の前にあります。まあ、あの先、ずっとだいぶ先ですけど、ロシアがあるっていうことですね。昔隠岐の国に流されていた小野高村は長らに点在するたくさんの岩や島の姿に心を奪われ、この美しい雲遥かな景色に都のことが慕われて、リップも買ってきますか。お土産ですか。あ、そうですね。もう最後の締めですね、これ。あ、ちょっとだいぶ今、はい、トイレ行ってるんで、ちょっと時間かかるかもしれないです。あ、一人。ちゃんぽん麺、チャーシュー麺、ラーメン、わかめラーメン。ちゃんぽん麺880円。うまい。どうでした。どうでしたね。このなんかお店の人の名前がアジタロっていう名前らしい。あ、そうなの。さっきあんま見たら、お前アジタロだ。アジタロって。へぇ、
この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画は